はい、どうも皆さんこんばんは。ということでね、酒好きな俺の飲酒動画を始めていきたいと思います。今回は、日韓のね、日華ウイスキーの、アップルワインです。日華ウイスキーがね、まあ、アップルワインとなるものを作っていたのか。ワインですね。リンゴを原料としたワイン、ワイン、果汁ブランデーの樽熟成原酒を使った甘口ワインです。アルコール度数22%。原材料が、特に書いてないけど、酸味料と着色料と酸化防止剤っていうのは書いてありますね。それ以外は、まあ、リンゴなんでしょうか。甘口ワイン22%。アルコール度数22%。結構あれだな。容量が 720ml で、これ値段がね、割と安かった気がするんだよな。600円か700円くらいじゃなかったっけ。わかんない。ここに甘味果実酒と書いてあります。いわゆるワインではなく、ワインだったら果実酒なんだよね。確か、俺が以前買った、あれ何ワインだっけ？くっそ甘かったワインね。あれの部類なのかな。アルコール度数が22%で、エキス分が18%と書いてあります。はい。でですね、こちら、ヤフオクで、落札しました、テキーラのクエルボか。っていうやつの、テキーラの、まあ、有名なやつの、ショットグラスというかダブルグラス。60cc の、ね、ツーショットグラス。買いました。先ほど届きました。なかなかね、これでショットガンをこう、バーンってやりやすい。テキーラのね。だからなんだと。これ本当に 60cc なの？ちょっと、これで測ってる。これが30だから。60だな。多分。ほぼぴったり 60cc ぐらい。まあいいや、乾杯。うわ、甘っ。こりゃ甘い。こりゃ甘いぞ。甘いんだけど、まあ、ワインか。そもそも、アップルワイン。フルワインか。アップルワイン。日華ウイスキーの歴史はリンゴと共に歩んできたと言っても過言ではありません。あ、そうなの？リンゴの名産地である北海道の余市で生まれ、青森の弘前に、引き継がれて作られている日華アップルワイン。大切に育てられてきた商品の歴史をご紹介します。日華とリンゴの切っても切れない関係。日華ウイスキーの創立は、昭和9年に遡ります。創業者である竹鶴正隆が、理想のウイスキー作り地として選んだ北海道余市。スコットランドの風土に似たとここから、日本の本格ウイスキー作りが始まりました。しかし、ウイスキーは
じっくりと熟成するため、製造開始から販売までにしばらく時間がかかります。そこで、その間に作られたのが、地元のリンゴを使用したワインやシードル、ジュースなどだったのです。へぇ。いずれも竹鶴が、留学した際に出会った本物の味を追求したものでした。実は日華ウイスキーの創立時の名前は、大日本果汁株式会社。はぁ、あ。果汁に対するこだわりが社名にも現れています。こうして昭和13年にアップルワインが誕生したんです。にしても甘いな。ちょっとこれ甘すぎるな、これ。むちゃくちゃ甘いぞ、これ。これ炭酸水とかで割りたいですね。甘すぎて。余市で生まれたアップルワインの製造はその後、青森県の弘前工場に引き継がれました。弘前工場の誕生は昭和35年、アサヒ麦酒、現アサヒビールが創立した、アサヒシードル株式会社の事業引き継ぎをリンゴ加工に、増なんとかの深い、竹鶴正隆へ依頼したことに始まります。以降、アップルワインをはじめ、シードルやアップルブランデーなど、リンゴを使った商品を作り続け、2010年 10月1日には、50周年を迎えました。一方、生まれ故郷である余市蒸留所では、見学にいらっしゃるお客様の試飲のために、今でもアップルワインが用意されています。来場された方々からの人気は上々、生まれ故郷の地でも変わらず愛され続けるのです。いや、でもこれ甘すぎるわ、ちょっと。これはダメだ。これさ、これウーロン茶で割るとうまいかもしれないね。これね。ウーロン茶とこれ1対1ぐらいで割って飲むと多分美味しいわ。絶対。自宅で簡単アップルワインレシピ。アップルワインハイボール。アップルワイン 45ml とウィルキンソンの炭酸 105cc。レモンスライス1枚。ホットアップル。アップルワイン45にお湯90。レモンスライス。アップルワインジンジャー。アップルワイン 45cc にウィルキンソンのジンジャーエール 105ml。だそうです。いやー、俺個人的にあれだな。絶対ウーロン茶と合うと思うけどな。いや、もうあえて、ハイボール、普通のウイスキーので作ったハイボールにこれをちょっと加えても、うまいかもしんないね。ね。うまそうですよね。うん、まあ、そういえば、ジンジャーエールが、ウィルキンソンのジンジャーエールが、まだ数本残ってるんで、それで混ぜて飲んでみようかな。いかんせん、これだけだとちょっと甘すぎて、口がなんか、ここまで甘いと、きついわ。なんだっけな、すっげえ甘かったワイン。まだ俺残ってなかったっけ？どっかにあった気がするんだけど。あれ、どこだっけ？全部飲んだかな？あれな。あ、飲んだ気するわ。甘いワイン。なんだっけな、あれな。なんだっけ？あ、
これこれ、赤玉スイートワインですよ。これ甘すぎるんだよ。これね、甘すぎんだよ。多分、でもこっちもかなり甘いから、どっちも同じぐらい甘いな。赤玉スイートワイン。これが、アルコール度数が何パーセント？どっかに書いてあるかな。書いてねえし。赤玉スイートワイン。赤玉スイートワインが度数が14度。ああ、でもやっぱこっちの方が強いか。こっち結構強いもんね。ワインにしては強いもんね。アルコール度数22度だもん。これ。22度もあるから、結構強いわ。うん。まあ普通ワイン15度か、そこら辺だもんね。赤玉スイートワインか。これが、なんだっけ、ここに書いてある通り、甘み果実酒ってやつだね。甘み果実酒。あれ、どっかに書いてある。うん、甘み果実酒ってやつ。多分、製造工程で多分、まあ、砂糖かなんかを加えて作ってるとは思うんですけどね。てかこれ、もともと赤玉スイートワインじゃなくてポートワインっていう名前なのか。赤玉ポートワインっていう名前で、元は売られてたみたいですね。なるほど。関係ないけどね。赤玉スイートワインね。の製造。これはなんでこんなに甘いかっていうと、これはブドウを発酵させ、ブドウの糖分がまだ完全にアルコールに変わらないうちに非常に強いブランデーを混ぜて、酵母を壊してしまい、発酵を停止させるのです。はぁ。あ、なるほどな。だからこんなにあれなのか。甘いのか。まあ、つまりこのアップルワインも、リンゴを発酵させてる、完璧に発酵させると甘さが結局、なんだ。酵母によって食われちゃうんで。食われた結果、アルコール度数が高くなるわけで、まあ、アルコールに変化するんですよね。その酵母の、その、アルコールに、完全にならないうちに、強い度数のやつを加えて、酵母を完全に破壊すると。でも、にしてもあれだよな。なんでこんな度数が高いのか。わからないけど。まあ、とにかくちょっと甘すぎる。ちょっとこれは。これちょっと甘すぎるなぁ。まあでも、女性にはおすすめじゃないですかね。ちょっと俺は甘すぎ。これちょっと甘すぎるわ。ここまで甘いとちょっと、飲む気がうせてくる。もう一杯ぐらいでもう、勘弁してほしいわ。ここまで来ると。ここまで来るとちょっと、ビシン。まあ、甘すぎるということで。
4543です。ご視聴ありがとうございました。